ギガントファイヤーブレイバーの、僕のスタルケルオリジナルカスタムになります。どうでしょうか。これで、ギガントメディブレイバーカスタムの、スタルケルオリジナルカスタムになります。どうでしょうか。この後ろから見てもね、このメディブレイバー感があって美しい。こんにちは、スタルケルです。今回レビューするのはこちらです。トミカヒーローズジョブレイバー特装合体ロボよりメディブレイバーカスタムトヨタハイメディック救急車です。それでは見ていきましょう。ということで、こちらの商品は8月の19日に発売する予定の商品なんですけれども、今回ね、高田トミーさんから特別にね、こう商品のねサンプルをいただきましたのでレビューねしていきたいと思います。で、前回の動画で、このギガントファイヤーブレイバーデラックスセット消防署アーマーと、こちらの消防署アーマー消防力クロスニックスの動画、出してますので、これもねよかったら見てみてください。はい、じゃあちょっと見ていきましょう。で、皆さんこれ見た時においおいメディブレイバー前にも出てますよねって思った方いると思うんですけど、これ普通のメディブレイバーです。で、今回のやつ見てください。メディブレイバーカスタムっていうね文字が入っております。ということで普通のメディブレイバーではないんですよねっていうところもちょっとレビューねしていけたらいいなと思います。はい、で裏見ると合体してますね。なんとこの消防署アーマーと合体させることができて、この今やってる合体方法とはちょっと違う合体ができるそうなので、そこら辺も見ていきたいと思います。じゃあちょっとね中身開けていきましょう。はい、こんな感じですね。シール説明書と本体ね入ってます。でちょっとね取り出してシール貼っていきます。中身を取り出すとこのような感じになっております。トヨタハイメディック救急車とエイドマーク2と CDZ ハンマー、この3つが入っております。じゃあちょっと1個ずつ見ていきましょう。まずはこちらトヨタハイメディック救急車の見た目こんな感じです。でさっき出した元のね、メディブレイバーのやつと比べるとこんな感じになっております。まずこの横のねシールがこう加わってよりメリハリが出てきたっていう感じがしますね。緑の文字でアンビュランス救急車ですね。であと東京消防庁って書いてます。で裏もシールが追加されております。であとこの赤い塗装ですね、これがちょっと濃い色になってます。でさらになんかちょっとラメっぽいんでちょっとキラッとね光るような見た目になっております。なんかちょっとよりリアルに、ね、なってるんじゃないかなと思いますね。そして次このエイドマーク2ですね。で元のこのエイドくんと並べるとこれちょっと今泣き顔にねしてるんですけれども、こうですね水色が多かったのからこの濃い青になってるのと、ここの部分ですね、これがちょっと茶色っぽいゴールドみたいな綺麗なね色になっております。で次武器、いやこれがねめちゃくちゃかっこいいんですけど、これ元々のメディブレイバーの武器は、こういうアンビュランスっていうねものだったんですけれども、この注射器みたいなね、なんですけど今回は CDZ ハンマーっていう大型武器打撃になってます。でこれ逆向きにすると CDZ ランスっていうこのアンビュランスがさらにこう強化されたみたいな、ね、武器になってて最高ですね。じゃあいつも通りね合体させていきましょう。で合体方法は元のこのメディブレイバーとね実は同じなんですけどやっていきます。合体。いやこれがめちゃくちゃに気持ちいい。このね後ろがこう飛ぶこの変形で、これを外してあげて、で足ですね、足を引っ張ってきて分割して、でこれをくっつけてあげると、反対側もくっつけてあげまして、でこれが、こんな感じでシールドになります。で持たせてあげて、でこの CDZ ハンマーを持たせてあげれば、これでメディブレイバーカスタムトヨタハイメディック救急車ロボットモードになります。どうでしょうか。いやこれ顔がねちょっとめちゃくちゃにかっこいいんですけれども、ちょっとこれも比較してみましょう。こっちのメディブレイバーと、じゃあこっちもね変形させていきます。最高ですね。でこれを外してあげて、
してさっきとこの変形は同じですね。はい。このようにくっつけてあげて、はい。で、これを持たせると。そうですね。はい。で、はい。アンビュランスを持たせてあげれば、はい。これでメディブレイバーのトヨタハイメディック救急車になります。どうでしょうか。いや、これ見てください。なんと顔の造形変わってます。めちゃくちゃかっこよくなってる。この、個人的にこのオレンジに、この真ん中にちょっとこう、スッとこう線が入ってるこの感じ。あとこの目のこのバイザーのラインがめちゃくちゃにかっこいいっていうね。はい。で、この新規造形の頭には秘密がありまして、元のメディブレイバーいきますよ。ちょっと動かします。はい。一応回転はするけど、ちょっと後ろに干渉してこのくらい。はい。です。はい。で、今回のこちらメディブレイバーカスタムいきます。はい。なんと余裕で横に90度も回転させることができちゃいます。これ後々に響くので、皆さんちょっと覚えておいてください。この状態でもめっちゃほら、横向けるんですよ。これ革命ですよ。うん。しっかりと外装同じかと思いきや中身のこの頭部が違うことでだいぶこれ遊びやすくなってます。あとこの渋みとか結構ね調整されてる気がするので、本当こっちの元のやつよりもすごく遊びやすくねなってる気がしますね。はい。という感じでこれがロボットですと。でですよ。はい。これのね醍醐味、今回の醍醐味ははい、こちらちょっとねカメラの位置を変えますけれども、はい、この消防署アーマーと合体できるということで、はい、すでに、はい、この消防署アーマーのこの真ん中開けた状態にしてあります。ここに、はい、合体ねさせていきましょう。まずは、はい、武器を外しまして、このシールドも外します。で、一旦ここをパカッと外してあげて、でこれも閉じます。はい、こんな感じで閉じてあげて、で、はい、これもぐるっと回転させて膝曲げて、で足を畳む。はい、これですね。でそしたら、はい、これを真ん中に合体させていきます。はい、合体。はい、めちゃくちゃにかっこいいですと。で後ろからこの足下半身をガチャッとね、はい、滑り込ませてあげて、でここからちょっと変えていきます。これ今ちょっとすでにこの下駄横につけてたんですけど、本来こうです。はい、こう下駄があるやつをこう外して、でこの部分ねパカッと開いて、はい、ここにくっつけるっていう。はい、なので、はい、この下駄が横にくっつくっていうのがまず違うところ。はい、もう一つ武器を外してあげて、このソードになってたんですけど、はい、こっちの銃の方、これを出してあげてソードをしまう。はい、こんな感じですね。でこれを持たせます。でちょっと一旦これ外してあげまして、でこっちにちょっと持たせようかな。でこっちにはシールドね持たせてあげましょうか。はい、しっかりとねシールド持たせられるようになっております。で次この肩アーマーを一旦外してあげて、はい、今、はい、このちょっと見えやすいようにこれ外しますけど、この赤い部分ね、はい、ファイアーブレイバーのモードになってます。なのでこっちの白メディブレイバーの位置に変えてあげます。この矢印をね。はい、でこの矢印変えるとどうなるのかっていうと、はい、ここの、はい、突起がこうやって動きます。はい、っていうね仕組みになってます。でこれを、はい、反対側も、はい、こっちの矢印を白い方に移動させてカチッとねやると。でそしたらこうやってくっついてたんですけど、今度は、はい、逆向きこっち側に、はい、90度回転させて反対の肩にくっつけてあげます。こうですね。はい、反対側もこれをこっちにねくっつけてあげます。で今ここヘルメットついてるのでこれを外してあげましょう。はい、こっちの白い方のヘルメット外します。
でくっつけてあげて、で、はい、そしたら最後にこのヘルメットパーツをこの顔に取り付けてあげれば、はい、これでギガントメディブレイバーになります。どうでしょうか。いや、これもね、めちゃくちゃにいい合体してるんですよね。はい。で、ちょっと今、この武器たちが余ってるんですけど、この説明書にはね、特にこの武器のことについて書いてなかったんですけど、普通にこうやってね、どこにでも取り付けられるので、こんな感じで。ね。なので余らせたくない人は全部こうやってね、くっつけちゃったりしてもいいんじゃないかなと思います。こうすればね、養生なしで、はい、全て合体させることができます。他にも別にね、くっつけるとこあるので、どこでもいいかなと思いますね。はい。で、ちょっとこの状態で、他のね、このやつと並べてみましょう。はい。こんな感じになります。こっちがギガントファイヤーブレイバーです。どうでしょうか。いや、おもろいよね、これ。同じアーマーなのに、こう見てください。正面から見た時の見た目全く違うっていう。まあもちろんこのコアとなるね、このジョブレイバーが違うっていうのもあるけど、この例えばアーマーのこの色であったりとか、この身長であったりとか、ここのシルエットですよね。この下駄が横にくっついてることで、こっちのファイヤーブレイバーは足が長く見えるし、このメディブレイバーはこうずしっとね、こうなんだろう、こう立ってる安定感みたいなものがありますよねっていう。これを同じアーマーでやってのける、おもろいよ。まあ、でさらにこのブーストワークモードっていうのがありまして、ここの部分をパカッと開くと、はい、なんかめちゃくちゃかっこいいシールが出てきて、はい、これでブーストワークモードになるっていうね、はい、なんか必殺技みたいなこともできるっていうね。はい、もう本当にプレイバリューがすごいんですよね。はい。まあ、という感じで、はい。メディブレイバーカスタムのめちゃくちゃ最強なところ言うの忘れてたんですけど、この頭が稼働するんですけど、見てください。なんと合体状態でもめちゃくちゃ頭をこう動かせるっていうところ。なので、もうこうやってめっちゃ横向きながらこうポーズを取らせることができるっていう、これ最強すぎませんか。こっちのね、ギガントポリスブレイバーはこのヘルメットが後ろにくっついちゃってるので、頭がねこう動かなかったんです。なんですけど今回、はい、このメディブレイバーカスタムがこの頭部新規造形によってこの可動域を与えられたことによって、この合体時にめちゃくちゃ顔を動かせるっていうメリットがあるってことで、いやちょっとこれはメディブレイバーカスタムね、ちょっと買うしかないですよ、さすがにここまでされちゃったら。はい、っていう感じですね。ギガントシリーズ3体目ですね。はい、このギガントポリスブレイバーも合わせればっていうね。いやもう圧巻ですね。いやこのギガント系ちょっとどんどん出してほしいなって思いますよね。素晴らしい。はい。で今回はちょっとさらにこのギガント系でこのアーマーに他のジョブレイバーたちも合体させていきたいと思います。はい。でまずは個人的にね気になってるのこちらです。はい、バイク。はい、このバイクがここコアの部分には合体できないんですけれども、今回下駄として合体ねできるはずなので、ちょっとやっていきたいと思います。このポリスブレイバー、ギガントポリスブレイバーの時は下駄としてできたので、で今回こっちのファイヤーブレイバーには下駄すでについているので、こっちのメディブレイバーの方にくっつけようかなと思います。ちゃんと穴ありますね。ここに穴があるので、そこにこれをはめてあげれば、はい、いけるねこれ。ってことは、はい、もしかしてこっちもはいしっかりと下駄として、はい、機能している。いやこの下駄なしのさ、このメディブレイバーに下駄をつけられるっていうこの嬉しさね。はい。でちょっとこれも外してあげまして、でそうだ、でこれあれだ、この交番アーマーのこのパーツが必要でした。このバイクの上側を
くっつけるには。いや、なので、これはね、ちょっと、あれですね、交番アーマーのこのパーツが必須にはなってしまうんですけれども、はい、こうやって反対側も取り付けてあげれば、はい、これでギガントメディブレイバーのこのバイク合体モードになります。いや、めちゃくちゃかっこいい、これ。めちゃくちゃかっこいい。ただ、この交番アーマーのちょっとね、武器が必要になるっていう問題点はありますけど、この足伸びて、めっちゃかっこよくなってる、この拳とかも。これいいね。じゃあ次は、これ、ちょっと合体させてみますか。ちょっと異色の、はい。この、ポリス。はい。ポリスいきましょう。この、ギガントポリスブレイバーから、はい、頂戴いたしまして、はい。こうですね。このポリス合体ですね。ポリスはこれ前にやった方がかっこいいかな。はい。ちょっとこの前に持ってってあげて、で、こうですね。畳んで、これを上に置いてあげると。はい。で、こうですね。はい。ちょっと顔を変えようか。顔変えてみようか。はい。ちょっとポリス感強すぎたんで、はい。こっちのメディブレイバーに顔を変えて、しっかりとはまる。はい。で、こうやってあげれば、はい。いいのかなこれで。はい。これで、この、ポリスブレイバーね、の、ギガントポリスブレイバーのこの、あれですね、消防署アーマーになりますと。はい。いや、この白があるから、やっぱこっちのメディブレイバーのね、合体方法のやつと、ちょっと相性がいい気がしますね。はい。で、この銃もね、持っているので、こう銃をね、持たせたりとかすることができるっていう。いい。かっこいい。はい。結構黒もね、こう各種にあるんで、合いますね。次はちょっとこっちの消防署アーマーでやりたいんですけれども、一旦これを外してあげて、で、ちょっともう一回前に持っていこうかな。はい。で、合体させるのが、はい、こちら。はい、この日産 GTR 覆面パトロールカー。これとね、ちょっと合体させてみましょう。はい、まずはちょっとこのね、はい、合体させる工程からですけれども、一旦ね、足出してあげて、足をこのようにくっつけてあげて、戻して、はい。で、これを、こうですね。はい。で、いや、この黒と赤がちょっと合うのかっていうところがちょっとね、わからない未知数ですけど、ちょっとやってみましょう。はい。これが合体の準備状態なので、はい、いきます。合体。はい。はい、いきました。で、これに、後ろから、はい、合わせてあげて、で、最後は、このヘルメットをちょっと拝借して、かぶせてあげると。はい、これで、日産 GTR 覆面パトロールカーの消防署アーマーになります。なんか、面白いですね。ここだけ黒いっていうのが、なんかちょっと悪者感出てますね。なんか乗っ取られたみたいな。うん。いや、全然、この覆面パトロールカーとレイ君はね、全然いい仲間なんですけど、なんかちょっと悪く見えちゃったね。はい。おもろい。それでは次は、個人的にもうめちゃくちゃ気になってた合体。はい。こちら、川崎重工消防ヘリ。いや、これね、もうまさに消防署アーマーともう合体させるべきね、ジョブレイバーなんじゃないかなと思います。ちょっとこれを、はい、引っ張ってあげて、こうですね。はい。で、合体させて、これこのままでいいか。はい。で、足をこのように、はい、くっつけてあげまして、反対側もくっつけてあげて、こうね、同じジョブレイバー持ってる方はね、ぜひ一緒にこう、変形させてみたりね、してください。
はい、こうでいいかな。はい。で、そしたら、これを、ここにくっつけます。はい。ちょっと一旦この、プロペラ外そうか。で、合体させて、はい。で、後ろから、あ、ちょっとこれ合体できない。こうだね。はい、カチッとね、合体させて、で、はいはいはい、こうなりましたと。で、あとはプロペラはこことかにくっつけようかな。はい。これで、なんと、ギガントファイヤーブレイバーの、消防ヘリバージョンになります。面白いね。なんか、色はめちゃくちゃ合ってるんだけど、なんかここの隙間がちょっと不思議ですね。はい。もう一個あるんで、こっちもやっていきましょう。これね、このアーマーが今違う変形になってるので、またちょっと違ったね、面白さになるんじゃないでしょうか。こっちもちょっとやってみましょう。はい。あ、これあれか。合体させなくていいのか。はい。で、こうやって足出してくっつけてあげて、はい。くっつけてあげて、で、こうですね。はい。くるっと回転させると。はい。で、これでくっつけてあげましょう。さて、どうなるんでしょうか。はい。頭が出てきて、後ろからこれをくっつけます。はい。で、ちょっと武器もね、持たせましょうか。はい。この武器を持たせてあげて、で、プロペラはここに、別にこっちとかでもいいんですけど、全然。はい。まあ、つけられるところにつけましょう。はい。これで、ギガントメディブレイバーの、ドクターヘリバージョンになります。どうでしょうか。やっぱこの隙間がね、おもろいよね。はい。で、やっぱりね、個人的にこのヘリ系の合体で一番好きなのが、この後ろのここ。これがね、めちゃくちゃかっこいいっていう、ね、プロペラみたいな、これがなんかかっこいいバックみたいに見えますよね。はい。まあ、っていう、はい、こんな感じで。まあ、しっかりとね、このヘリもちゃんと消防と、このドクターヘリのこの2種あるんで、これね、合体楽しめていいですね。それでは次、こちら行きましょう。ヤマト周配トラックね。はい。これをまずは変形させてあげて、これ一旦合体させる必要ないか。はい、ないね。はい。で、足出してあげて、出さなくていいか。こうですね。こうだ。膝出してくっつけて、はい。ちょっと待ってよ。はい。くっつけて、反対側もくっつけてあげて、はい。で、膝曲げて、で、こうですね。はい。で、合体させていきましょう。こっちにしようかな。はい、合体。はい。これは、あれだ。これ後ろに下げた方がいいね。はい。下げてあげて、このぐらいでいいかな。はい。で、これを後ろから合体させて、で、はい。開く。で、せっかくなので、今回このグローブね、はめていきましょう。一旦これを取り外してあげまして、で、このね、グローブを横からはめ込むと、はい、しっかりとはまります。いや、このさ、ほんと他のジョブレイバーとめちゃくちゃ連動できるっていうのが嬉しいですよね。こういうね、いろんなジョブレイバー持ってる人は、こうね、全て合体させることができるんでね、嬉しい。はい、このドラゴンとこのグローブを共存させることができるっていうね、素晴らしい。はい。で、これグローブつけてるんですけど、この上側にも穴があるので、なんとグローブつけた状態で、はい、この上に武器を持たせることができるっていう、これすごいよ。ね。はい。じゃあ、これで最後、このヘルメットをかぶせてあげれば、はい、これで、ギガントキャリーブレイバー、ヤマト運輸周配トラックバージョンになります。だってめちゃくちゃかっこいいね。これありですね。なんかそしてこの
後ろ姿、このやっぱトラックだからこの四角がさ、めっちゃ美しいんですよね。これありだな。ちょっと意外なかっこいい合体を発見してしまった。そしてこっちには何をやっていくのかというと、はい、もちろんこちら、はい、引っ越しの境です。これをやっていきましょう。このね、やっぱ2種類の合体パターンができるっていうのめちゃくちゃいいよね。このポンプ消防車と、トヨタハイメリック救急車みたいなのもできるし、このヤマト運輸と引っ越しの境みたいなこともできちゃうっていうところいいね。はい、ということでちょっとこっちも変形させていきまして、はい、でこれはちょっと後ろに下げましょうと。はい、で合体させます。はい、合体。はい、でこれをこのようにして後ろからはい、くっつけてあげます。はい。で、はい、これも、ちょっと一旦これ外しまして、ここに、はい、グローブを取り付けてあげると。はい。で、グローブを取り付けた後、上からまたね、これ戻してあげれば、はい。こうやってね、共存させることができますと。で反対側も一旦これ武器外してグローブつけて、でこの上の方にくっつけてあげれば良いというわけですね。はい、そして最後にここにねこのヘルメットをくっつけてあげれば、はい、これでギガントキャリーブレイバー堺引っ越しセンター引っ越しトラックになります。ちょっと待って、この2体めちゃくちゃいいね。めちゃくちゃいいな、これ並べられるの。でちょっとここで注意点なんですけど、これ結構ちょっと本来多分ハマる予定ではないものだと思うので、このキャリーブレイバーに、はい、このヘルメットなので、ちょっとこの塗装ハゲとか気になる方はやめた方がいいです。この状態が一番安全な遊び方。はい。でちょっと僕はね、はい、かっこいいんでちょっとやっちゃってますけど、はい、こう軽く乗せるぐらい、めちゃくちゃかっこいいんですけど、これいいね。キャリーブレイバー2体いるから、これこうやって出動してほしいですね。それでは次はこちら行きましょう。トヨタダイナ清掃車ですね。はい、と合体させていきたいと思います。結構青がね多いんでどうなるのかって感じなんですけど、そうだ、これはこの足だ。はい、これが足になってるんで、はい、ちょっとこれをこうやってね合体させてあげて、このぐらいでいいかな。はい、反対側も合体させてあげて、でくるっと回転させて曲げると、はい、これでいいかな。はい、でこっち側ね、ちょっとね白が多いっていうか、この車体がね白がフロントに来てるんで、こっちと合体させましょう。じゃあいきます、合体。はい、これははい、あれだ、引っ張ってなかった。はい、こうですね。はい、ちょっと引っ張ってからちゃんとやりましょう。この合体させるときにこの部分、後ろの部分をピッと引っ張ってパカッと開いてあげる、これが事前準備として必要なので、はい、でそしたらうまくパカッといきますとね、はい、いうわけですね。でそしたら、これも一旦こんな感じにしてあげようか。はい、でくっつけて、でこうですね。はい、いい感じに整えてあげて、はい、これで、ギガントクリーンブレイバートヨタダイナ清掃車になります。これもねちょっとこの顔つけたくなりますよね。本来こうちょっとやっぱり干渉しちゃいますね。本来つけるべきではないんですけど、これつけられるかな。こんな感じになった。はい、いいね。はい、ここの幅がなんかちょっと短めに感じ、違うか、このあれか、顔の付け具合か。はい、いいありです。はい、こんな感じになってますね。で後ろこの青っていうね、なんかこう
水使いそうな気がしますね。なんか青だと。はい。じゃあ次、こちらね、行きましょうか。このビルドブレイバー小松油圧ショベル。はい。これ行きましょう。これの合体おもろいですからね。毎回。なのでちょっとどんな合体するんでしょうか。はい。外してあげて、これを、これですね。はい。くっつけてあげると。で、はい。膝曲げて。で、じゃあ行きましょう。はい。合体させます。はい。カチャッと。おっと、これは、あれか、これ前だっけ？前に出した方がいいんだっけ？いや、違うな。後ろでいいんだな。うん。後ろになって、これがちょうどここに来てるから OK ですね。で、あとは、ここが、あれだ、これ一回後ろにこうやってどかしてあげて、これ全部開いて、で、こうくっつけるのがベストでしょうかということで、はい、こうですね。でやれば、あ、いいね。はい、こう、うまいことね、いきましたと。で、あとは、ここにさすがにヘルメットは、まあ、入り込めないんで、もうこれはね、しょうがないでしょう。はい、これで、ギガント、ビルドブレイバーの小松油圧ショベルになります。すごいもうこの上のこのみちみち感がね、めちゃくちゃすごいですね。あ、ちょっと待って、これあれだ。グローブつけっぱなしだ。はい。いや、こういうグローブつけた他のね、ジョブレイバーのやつ、武器をつけたりとかもできるっていうね、この複数あれば、こういろんな合体方法を楽しめるっていうのも、はい、このジョブレイバーのね、この拡張性の素晴らしさですよね。はい。ということで、こんな感じになっております。うん。おもろいよね。それではね、最後に僕のちょっとおすすめカスタムというか、ちょっと僕が個人的にやってみたいカスタムをね、やっていこうと思います。はい。まずはこっち、消防署アーマーには、まずこのスーパージャイロラダーをね、つけて、バックパックは何を使うのかというと、はい、こちら、小松油圧ショベル。これのね、バックパックめちゃくちゃかっこいいと思うんですよね。はい、黄色も入ってて、いい差し色になってるんじゃないでしょうか。はい。そして、この、ね、ヘルメットをかぶせてあげると。はい。で、さらに、今回、この、回転させてブーストワーク状態にねしてあげましょう。ブーストワークモードですね。はい。これでここからね水を発射しそうなね感じになっております。はい。これであと今ここグローブつけてます。このヤマト運輸集配トラックのはいこのグローブもつけてる状態。はい。これがまずはこっちのねはい。ギガントファイヤーブレイバーの、僕のスタルケルオリジナルカスタムになります。どうでしょうか。いやーこのねこことここのカスタム変えられるっていうところ素晴らしいですね。はい、こういう面白いカスタムもできるっていう。でさらにグローブも変えられるっていうね。はい。じゃあ次はいこっちメディブレイバーに行きましょう。メディブレイバーのはいこのコアはもちろんはい、こちら。はい、トヨタハイメディック救急車。この、あれですね。メディブレイバーカスタムのやつです。はい。で、まあちょっとこれまずつけちゃいますか。はい。まあこれを使う理由としては、もちろんこの顔がめちゃくちゃ動くから。はい。っていう感じですね。はい。で、背中には何を取り付けるのかというと、はい。こちら、川崎重工ドクターヘリ。これをつけます。いや、めちゃくちゃ美しい。この、後ろ姿ですよ。このドクターヘリの。これがね、やっぱいいんですよね。はい。そして、もう一個あります。はい。こちら、バイク。はい。このバイクを下から取り付けて、上げて、下駄にするっていう。これが結構必須条件になってきます。これをねやるだけでもうめちゃくちゃねかっこよくなるんで、はい。ということでこのホンダ VFR 白バイ黒バイをくっつ
けて、これで、ギガントメディブレイバーカスタムのスタルケルオリジナルカスタムになります。どうでしょうか。この後ろから見てもね、このメディブレイバー感があって美しい。でさらにこの下駄バイクで身長も伸びてるっていうね。はい。いや、こういうオリジナル合体も楽しめるって、めちゃくちゃ大きいな、これ。はい。ね、めちゃくちゃ楽しいね、はい、おもちゃとなっておりますので、はい。こちらの、ギガントファイアブレイバーデラックスセット消防署アーマーは、あとはこっちですね。はい。この、消防署アーマー消防竜クロスニックス。これは7月15日発売。で、はい、今回、レビューした、はい、こちらですね。はい、この、メディブレイバーカスタムトヨタハイメリック救急車。こちらは8月の19日発売になっておりますので、はい、皆さんね、よかったら、テントなどね、あと宝富モールとかでね、予約したり購入ね、してみてはいかがでしょうか。はい。ということで、今回の動画以上になります。いいなと思った方は、ぜひチャンネル登録や高評価、Twitter、TikTok のフォローなどよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。スタルケルでした。